あ、待ってくれてはる。あ、すいません。まあ、待たなくても私の腕やったら全然いけるんですけど、向こうが怖かったのかな。すごい。もうこれはこの辺ぐらいがちょっとやばい。やばくなるけど、いきます。よし。これを先ちょっとでもこんな道好きやな。ほっとできたよ。だんだん慣れてきたかも。